埼玉スラム10周年おめでとうございます。埼玉スラム10周年おめでとうございます。さあ僕たちブルネットドリもまた呼んでください。そして来たる6月9日ブルネットブル単独公演を行います。四谷アウトブレイクです。ぜひ来てください。よろしくお願いしま す。それではブルネットブルでした。埼玉スラム、埼玉スラム10周年おめでとうございます。ヘブンズトラジェディのジエン高橋でございます。いやヘブンズトラジェディ、埼玉スラムに2015年もうめちゃめちゃ出させてもらいました。でもこれからもこう発展、もう埼玉スラムの発展、バンドの発展、こう合わせてちょこちょこいいタイミングで出てわーっとイベントとこの埼玉のメタルシーン盛り上げていきたいと思ってますので、ぜひ会場でお会いしましょう。よろしく。埼玉スラム10周年おめでとう。何回も何回も出させてくれて本当に嬉しいぜ。トルネの時は本当な嬉しいぜ。おめでとう、10周年おめでとう、愛してるぜ。自己紹介お願いします。元トルネのグレーの寺沢亮太です。よろしく。よろしくっていうかおめでとう。埼玉スラム10周年おめでとうございます。エレメンツオブアースも10周年よろしくお願いします。埼玉スラム10周年おめでとう。へえ、ありがとうございます。ドカーン、ありがとうございます。埼玉スラム10周年おめでとうございます。いいか、これからも俺だけのためなんだろ。ファッカットだ、アイアムチューン。埼玉スラム周年おめでとうございます。あたしだよ。これからも楽しんでけよ、愛してるよ。はい、こんにちは、ガッツアンドプロレス、大輔です。この度は、埼玉スラム10周年おめでとうございます。まあ、10年と言わずね、やっぱ10年って長いですから、これからもっと続けていけるように、15年、20年、続けていけるように頑張ってください。そうですね、私も今日でガッツアルド13年で、終わりますけど、埼玉スラム、もっと続くように頑張ってください。私の告知が、ガッツアルドは今日で終わりなんでね、正宗さんのディスカス、これが、何時だ、4月20日にあります。ここにあっただけです。見に来てください。よっしゃ。埼玉スラム10周年、おめでとうございます。プロレスリングヒートアップの田村です。日高さん、10年ということで、私は今年、デビューして15年になります。怖いです ね。まあ10年やり続けてるってことは、たくさん応援してくれてる方がいらっしゃると思いますので、その人のためにもぜひこれからもたくさん頑張ってください。僕らもですね、じゃーん、今年はビッグマッチ目白押しでございます。6月の23日にはですね、3000人規模のカルツ川崎、そして10月31日には
6000規模の等々力アリーナ大会があります。僕らも生き残りをかけて頑張りますので、埼玉スラムをぜひ盛り上げてください。おめでとうございます。埼玉スラムさん10周年おめでとうございます。わーエクボーズ、私こそならありますが、T シャツが絶賛発売中です。買ってください。埼玉スラムさんもこの後20周年、30周年続けるように頑張ってください。バーイ。そんなもんだ。イエイ、埼玉スラム10周年おめでとうございます。アンドプロレス組織トリプルシックスの山太郎です。平川さん、10年、これから先10年、15年、20年とぜひプロレスとメタルの融合イベントをガンガン続けてくださいね。ゴサクさん、ねえ、ゴサクさん、誰に何を言っとる。はい、今のは FMW のゴサク選手です。はい、じゃあ、はい、今後もよろしくお願いいたします。そして本日引退されたミスター雁之助選手、何撮ってんだバカ野郎お前。というわけで平川さん、本当にみたいなイベントをプロデュースしてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。アイアンサムのメカヤクザさん、今日のライブお疲れ様でした。オンドレ、今度ですね、激突埼玉スラム10周年になるんですけども、何か一言お願いします。オンドレ、もっとなんかないですかね。オンドレ、ありがとうございました。はい、どうも、ね、アルコール依存症のデュエルのボーカルドリンカーですが、第1回目から埼玉スラムね、出させてもらって、10周年ということでおめでとうございます、ね。これからも誘ってくださいよ、ね、ちょっと断るところもあるけど誘ってください。皆さんで盛り上げていこう、埼玉スラム。激突埼玉スラム10周年おめでとうございます。ブレインのボーカルとキーボードのヒロです。今はこんな環境の中で日々を送っていますが、ブレインは今5人編成でボーカルに白夜さん、キーボードにサナさん迎えて、関西の方へも、遠征が決まりました。私たちも埼玉スラムから、どれぐらい経つのかな、長くバンドを、ね、続けさせていただいて本当にありがとうございます。何やら今のブレインでレコーディングも頑張ってるようなので、皆さん変わらぬご声援をよろしくお願いいたします。日高さん、埼玉スラム、10周年おめでとうございます。ペイントインペイのサラです。出演させてもらったのは2018年の10月、企画としては2回目に呼んでもらいまして、ジャンル飛び越えたすごいバリエーションに富んだ、バンドさんとご一緒させていただける素敵な企画でした。とっても楽しくやらせていただきました。ありがとうございました。この10年で私も結婚して、子供2人に恵まれました。この抱っこしているのが昨年末産んだ2人目なんですけども、この子が10歳、20歳、それ以上に大きくなるまで埼玉スラム続けてください。私もまた出演できるように頑張りたいと思います。改めまして10周年おめでとうございます。ペイントインペイサラでした。痛い。日高ハッピーテンアニバーサリーサイドスラム。ムステインさんは埼玉スラム10周年おめでとうと言ってます。
またメガですと僕たちメガですは僕以外ですけど今年で35周年になります。すごいですね。ファーキュさいたま、さいたま、おめでとう、さいたまスラム。さいたまスラム10周年、おめでとうございます。素晴らしい10周年ですよ。ですね、日高さん、私は漫画家の猿山長志郎と申します。日高さんとは20年ぐらい前ですかね。当時から、平野さんは番組を行って僕も当時から同じ漫画を描き始めたぐらいの時で、ね、当時はねまだねそんなにやっぱりねお互いまあねこの先どうなるか分かんないっていうところだったんですけども、今はね、平野さんこうやって10年続けてるし、まあ、僕もあの漫画として一応今やらせていただいてね、なんとかここまでお互いやってこれて本当に良かったです。一応そのね10周年ということで、まあ、記念というわけではないんですけど、ちょっとですね、まあ、こちらの色紙の方を今書きながら、はい、コメントをさせていただいております。はい、いやーね、10周年といってもね、なかなか大変なもんですよ。僕の大好きなね、あの桃色クローバー Z も、この今年の5月で、10周年というね、ちょうどね同じということで、はい、完成しました。こちらの色紙。はい、では、埼玉スラムさん、祝10周年、おめでとうございます。いやいやいや、おめでたい。ね、ちょっと下書きとはね、なんか、違うかもしれないですけど、うん、気のせいです。はい、じゃあ、どうもおめでとうございます。